どうした？寝れない？さっきから寝返りばっかしてる。気になって寝れないんだけど。いや、別に謝らなくてもいいんだけどさ。何か考え事してるのかなとか、落ち込んでるのかなとかね、ちょっと気になっちゃって。そういうんじゃない？大丈夫？ただ寝れないだけ？眠くないの？ああ、眠いけど眠くないんだ。難しいけど、その気持ちわかる。そしたらさ、おいで。腕枕しよう。ここに頭のっけて。で、もーっとくっついて。ピターって。うん。上手。私がキューってしてるから、キューキューって。ねえ、一つ聞いてもいい？今日さ、お仕事休みだったでしょ？お家で何してた？なんでって、大好きな人が休みの日に何してたか知りたいから。で、一応洗濯して、夕飯の買い物行って。うん、それで、お昼にした？お昼にしたの。それそれ、お昼にしすぎたんでしょ。どんくらい寝たの？起きたら暗かった。お昼ご飯食べてからうとうとして。起きたら暗かったんだ。私が一生懸命お仕事してる時に、よだれ垂らしながら寝てたんだ。垂らしてない？ほんと？かわいいんだから。とにかく夜に寝れないくらい、お昼寝したらダメだよ。ただ、イチャイチャする時間が長くなるのは嬉しい。でしょ？ほら、もうくっつけないってくらいまでくっついて。私のこと、走って目いっぱい掴んで。うん、上手。頭も、背中も。よしよし。よしよし。よーしよし。猫みたいにピトーってすんのも可愛いし、ほっぺすりすりしてくんのも可愛い。よしよしよし。さっきは悪い子って言っちゃったけど、本当はいい子なの知ってる。でも、私の前では悪い子でもいいよ。どっちも好きだから。今、うんって、嬉しそうに返事した。かわいいな、もう。小さい子供みたい。猫になったり、子供になったり。ほんと一緒にいて飽きない。なんで怒ってんの？ルーって怒ってんのも可愛い。もっと怒ってみてよ。ぷくーって。
てかさ、寝れない夜って長いよね。良くないこととか考えちゃったりさ、今日一日の反省なんかしちゃったりして、楽しいことだけ考えながら寝れたら幸せなのに、一日の最後は幸せな気分で目つむりたいよね。例えば今日も彼女のこと大好きだったなとか、今日も一日中彼女のこと考えてたなとか、それの彼女かわいいなとか、じゃないよ。だってあなたの彼女かわいいでしょ。あとは何かあるかな。私限界かも。寝ちゃいそう。もう階級。よしよし、寝息が聞こえる。寝たよね。少し笑いながら寝てんだね。かわいい、かわいい。よしよしよし、あなたが幸せなら何でもよくてさ、あなたと一緒なら私も幸せで、これからもこうやって幸せそうな寝顔ずっと見てたい。だから私がずっと幸せな寝顔にしてあげるから、一緒にいてよね、私とずっと。